テリーマイ、おはよう。テラーマン止まりません。じゃん、こんな感じです。こういうのは適当です。おじも入れ忘れた。なーい。これをトースターで5分から10分焼きます。オーブンでも大丈夫です。モッツァレラチーズ。スピッツ。家族の声が聞こえるのが好きだった。メリークリスマス。メリークリスマス。予算だけ決めて同じイヤホンの色違いで本当に交換しただけだね。好きな人がいる。別れたい。聞くことすらできなかった。ピザが届きました。でこれを置いといて、これ言ったらか共感してくれる子いるかもしれないんですけど、なんでさこんなにさ友達とか来るときってさいつもさお昼の間はさめっちゃ時間にまだまだ余裕あるやんって思ってるんですけど、友達来る直前になったら「え待って、あれも終わってない、これも終わってない」みたいになってさ、めっちゃ時間がいつもギリギリなんですけど、あと5分ぐらい友達来るし。せーの、オープン、ゴー。何で痛くてたの。テリーマヨ。おはよう。これ何、ブラブルシュリンプ。あ、いいねいいね、シュラブルシュリンプ。これジューシー厚切りイベリコ。厚切り焼きビーズと完熟トマトです。こちらはあのちなみにあのエロサイズです。乾杯。急にさ耳ついてる女出てきてどうしたみたいな。肉どうです。あ、いいじゃないですか。じゃあいただきますね。シャンシャン言うんですけど。シャンシャン邪魔やったらもう取ってもらっても大丈夫ですよね。失礼します。いただきます。うん、めっちゃおいしい。食べてたよな。ポケット沖縄好評やった。え、好評やった。どう、友達可愛いって好評。沖縄楽しかったな。次私たちのさ嫌いな冬じゃないか。いやいや、もう寒いからさ出たくない。終わった。ちょっと今日お菓子少なめなんじゃない。少なめやね。タララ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 ラ
めてのチョコフレークバー。反対じゃない？欲しい？あ、ほんとどう？いい感じ。いただきます。うん、本日のラインナップ、のり塩マヨ、アラポテト、最高。うん、マヨネーズめっちゃうまっ、うん、あ、めっちゃ癖になる味。ハマるな、これ新しいやつ出た。はい、止まりません。これとこれで最高っていう、うまっ。うまーい。なになになに、緊張した。うえーどうしたどうした、急にどうした、ウェーじゃあ、じゃあね、ウェーやって、あー、いちに、いちに、ユニバーです、おすずです。はい、飲み物ゲット。これがないと始まらないですよね、はい、今の現在時刻は3時40分ぐらいです、はい、今日の学校は私たちの学校です。ちなみに、見てません。にゃーん。いや、マジで。ちょっとさ、お腹すいた。ラブビーム。はい、おのれって感じやった。歌いたし。作った。誰にやってもらったんですか？やっと食です。あの、気づいたことを言っていいですか、はい、3時からは時間なさすぎ、まあ、なかったよけど朝も起きれました。しかもなんなら今日あの1時半に新大阪着いたんで。じゃあね、これさ、今日あの乗り物にあの全く乗れてないのは一つあれがありまして、あの人多すぎ、うん、これやばい。そう、あえて見せたいくらい、あえて平日を狙ったのに人が多すぎて、このようです。人多くないですか？ねえ、夕日めっちゃ綺麗。やばない？やばいよ。てか夜回り通りめっちゃ綺麗やねん。何食べる？これは一体何ご飯？ねえ。じゃあ、さて狙い目はどこですか？ねえ、照り焼きと迷うんですけど。私たち松木ギャンギャンです。なんか一番ボリュームあるやつ頼んでた。いただきます。美味しいですか？めっちゃ美味しい。ケチャップついてる。違うから、これ違う。ケチャップついてる。ちょっと少年で、まあ、まあ、うん、美味しい。ポテト美味しい。うん、買ってください。大好き。食べれる？食べる。はい、どうぞ。ありがとう。暗なってきた。あと25分で出てくるゾンビが。傷メイク足してますよ。ごちそうさまでした。行きます。お真似にやられました。あ、やられた。これもそれではいざお化けのゾーンへ行きたいと思います。めっちゃリアルじゃん。でかいでかい、わあ、でかすぎやん。あー、すごい。こんにちはって。のわあ、ごめんなさい。とキャー、今日はすごい。どう？ちょっと思ったよりリアルで怖いです。ちょっと白ビビらんくなってきた。もう怖くない。さて、いい感じになるのでしょうか。いい感じ。イエーイ、ゾンビいっぱい見ました。終わっちゃうね。楽しい時間があっという間ということで最高。제일최고의몸무게를찍었습니다.
에대한생각은크게없는데그기간동안살이정말기하급수적으로팍팍팍팍팍찌기시작했어요정말많이쪘어요그때가최고많이찍었어요買い物買い物少々お買い物少々お買い物あと2分で着きますはい、わかりましたはいどっちなの右側、左側それはわからん左何言ったのやろな、ほんまに普通飲んとちゃうんかなホットクですこの鍋欲しいねんけど、はい、よもちょうどよくないちょっとちっちゃいちっちゃうんほんまはこれ、けど16がさ、あれじゃないこれ18 14とかないあ、バナナキックもあるえ、ラーメンのさ、あの鍋はい、はい、買っていい？はい、絶対いらんやろってやつも買って大好きなやつあるで最近、開けディオットみたいなやつを探しに来たのにさないじゃんあ、これはいい収穫あ、絶対好きよな値段びっくりするし髪の厚さを 0.1 ミリとしてちょっとやめて数字聞くと頭痛これねめっちゃ美味しいからおすすめですじゃーんちょっと最近秋服とかいろいろ買い物をちょっとしたのでいろいろちょっと買い物をしたのでちょっと紹介したいと思います毎度毎度地味に高評な購入品紹介のコーナーでございます今回は秋服とアクセサリー系あとカバンです全部で5個を紹介しようまず1つ目はじゃーんこれはね韓国のブランドなんですけどこのアーダエラーっていうこれめっちゃ可愛くないあのちょっと前のなんかたまには落ち込む時あるよねみたいな動画でも着てたんですけどこれどこのですかって着てたんですけどこのブランドですよくねおすすめのパーカーとかスウェットとか聞かれるんですけどここのブランドのやつはちょっと高いんやけどなんかめっちゃね生地とかもいいのよ何年も着れる感じの服やからもうちょっと高いけど買う価値ありって感じのお洋服めっちゃ可愛い私165センチとかなんですけどこの丈感でサイズはね小さい方を買いましただから結構服は全部大きめです次はザラザラでじゃんなんか私学校とか行く時にめっちゃ楽な服が欲しかったんですよで羽織系のものが欲しくて買ってみたんですけどこれはね生地がねなんて言うんこれこの生地なんて言うんこれスウェードみたいななんかちょっと変わった生地でめっちゃねこれ着やすくてこのねスウェットの上からでも着れるぐらいゆるゆるほらこんな感じしかも色がさ真っ白じゃないのがね余計可愛いよいしょで次はじゃーんボトムスですこれは普通の白のボトムス今月旅行にいろいろ行ったからあの空港の時あの飛行機乗る時って私もう楽な格好がいいんですよほんまにだからその時に着たいなと思ってこれは買ったんですけどこの上下でねこれは別にセットアップとかそういうんじゃないんですけどこれとこれで合わせたら可愛いなと思って両方とも買いました
そう、服を買うときはコーデを考えて買うことが多いかもしれん。次はじゃーん、こちらです。見て、めっちゃ可愛くない？これね、インスタでもめっちゃね質問来てたんですけど、これはザラです。サイズはね、こんな感じ。携帯、財布、リップとかは全然入るかな。で、携帯と財布と充電器も入れようと思ったらもうほんまカツカツになるってぐらいのサイズです。あのね、存在感のあるカバンがちょっと欲しくて買いました。キラキラで、これチェーンなんですけど、全然ね毎日最近使ってるんですけど全然、ね、痛くない。で、次最後はじゃーん、シャネル。これはご褒美に買いました。何を買ったかと言いますと、じゃーん、ピアスを買いました。見て、めっちゃ可愛くなっちゃった。つけてみよう。私ほんまにあのブランド物とか全然買わないんですけど、あのこういう高いものは一目惚れした時だけ買うって決めてて、これは一目惚れしたから買いました。こんな感じ。あのシンプルすぎず派手すぎずで、色がね、これシャンパンゴールドっていう色らしくて、あの指輪とかネックレスがゴールドでもシルバーでもどっちでも合う色やから、めっちゃそれがいいなと思って買っちゃいました。そんな感じかな。以上になります。人集めるの手伝ってほしくて。いつも勝手に集まってくるじゃん、うじゃうじゃで。そういうことじゃなくて、で、俺らに手つかめるの嫌だろうし。わかると思う。伸びやん。戸川くんも人したよね。友達とはいえ桜くんじゃん。